これがもらう。今年の2月まで付き合っていた人にがっつりと冷めた。冷めたというより狂気を感じたくらい。本当の親は在日韓国人のハーフで、俺はクォーターで捨てられた。養子にもらわれた先でばあさんにいじめられてた。昔付き合ってた彼女が DV 気質だった。仕事も止めて一時期やマルザの運転手してた。とかネタっぽい内容を言っていたけど、当時の私は盲目フィルターがかかっていて、かわいそうだねー、私が包み込んであげなきゃ、とか思って一人も得ていた。ある時から妙な束縛が入り始めて、あれ?なんか違うかも、とフィルターが少しずつ剥がれていっている頃。結婚をしたとして、子供ができたらどういう教育をしていこうと思ってるか?などの将来の話をした時のこと。男が生まれたら適当に育てる。女が生まれたら彼氏は作らせないで、子供の書丸は俺がもらう。って言われたところでドン引きして、全部のフィルターが外れた。そんなこと言うのも思うのもおぞましいので。ちょっと思考おかしいよ。それ普通に謹慎丸々だし、子供の恋愛くらい自由にさせてあげないと。子供が歪むよ。と言ったが、心の底から言ってる意味がわからないというような顔、目を丸くしてキョトンとした顔で、首をかしげると。なんで?娘が生まれて、その子がわけのわからん男に孕まされたらどう思うの?嫌じゃない?などというので、いや、あなたも同じよね?私の親からすればわけのわからん男で、孕まされる危険性があるんだし。でも私の親は容認してくれてるし、それは子供の人生に必要なことだからって思ってくれてるよ。と言ったら、俺はわけのわからん男じゃない。と切れ出したので、お話にならないので別れましょう。私は謹慎丸々しようとしてるような気持ちの悪い思考の人との将来は考えられない。自分から生まれてくる子供の幸せを望むのが母親なら、あなたが父親としていた場合、子供の不幸は見えているから。と言ったら殴られた。殴られたところが痛くて泣きそうになったけど、DV の可能性も含んでいるようだし、縁がなかったと思ってすっぱり忘れて、さようなら、と言ってその場を後にした。それから共通の友達に事の経緯を説明して別れた旨を伝えたり、正義感持った人に仲直りさせられそうになったり、ロミを貸して家の前で待ち伏せされたりで大変だったけど、実家に避難したり、友達の家に泊めてもらったりして、その間に部屋の荷物をレンタル倉庫に少しずつ移して、部屋の中には何もない状態にしておいた。先月に入って携帯番号を変えて、レンタル倉庫から荷物を引き取り引っ越した。明日、泊めてもらった友達数人を誘ってお礼がてら飲み会をするので、厄落としも兼ねて書いてみました。実際ストーカー化されかけていたので、友達、親、職場の上司に相談したらいろいろと知恵を貸してくれました。追跡を避けるためにあまり詳しく書けませんが、住民票を少しいじりました。警察に相談実績を作りました。引っ越し先に本社がある同僚他社へ転職しました。現在引っ越し完了した家は、当時住んでいた家から距離がかなり離れているところなので、すぐには見つからないだろうと判断しましたので、契約しました。近所に警察署もあり、そこにも引っ越す時に相談をし保護してもらえる環境にしました。A 君の父親。学校の先生になって、新卒2年目の時、担任してたのは低学年。うちの学校は1学期と2学期の終わり、計2回個人懇談がある。その2回目の個人懇談の時、A 君のお父さん、A パパと面談中の出来事。A パパはシングルファーザーで、息子の育児にいろいろ悩んでいた。だから4月からあれこれ相談されることが多く、話しやすい保護者ではあったんだけど、懇談の最中、何かの流れで、それはそうと、時期はいつ頃がいいでしょうか?と突然聞かれた。突然すぎて、何のこっちゃ、な私。何の時期ですか?式の時期ですよ。あまり忙しい時期だと、そちらのご迷惑かと思いまして、一応お伺いしようかと。式?結婚式です。あ、ご結婚されるんですか?はい、本当にありがとうございます。こちらとしては、いつでも構いませんよ。お父様と A 君のご都合を優先させてください。いえいえ、さすがにそういうわけにはいきませんから。A 君、転校とかされるんですか?いえ、転校はしません。
でしたら、私どもの都合はあまり関係がないので。そうは言っても、ドレス選びとか色々あると思うんですよね。は？え？ドレス？やはり冬休みがいいでしょうかね。先生も少しはお休みできますよね。ここまで来て、やっと結婚式に自分が招待されていることに気づいた。A パパがあまりに堂々としてるから、一瞬、保護者の結婚式に担任が出席するのは普通なのかと焦ったが、いやいや、いくらなんでも個人的に親しいわけじゃないし、それはおかしいだろうと思い直して、断ることに。そしたら A パパ、大真面目な顔で、身を乗り出してこう言った。何をおっしゃるんです。主役が不在では、式にならないじゃないですか。未だにこの瞬間の、何とも言えない耳がキーンとするような衝撃は覚えてる。A パパ、私を招待する話をしていたわけじゃなかった。A パパと私の結婚式の話をしていた。当たり前だが A パパとは、息子の担任以外の関わりはない。そもそも告白もされてないのに突然結婚式？とか、この人、息子の担任をそんな目で見てたの？とか、ちょっと何言ってるかわかんないです状態。会場はどうのとか、親族がなんだとか、勝手に話を進める A パパを前に、しどろもどろになりながら否定してみるも、全然会話が噛み合わない。うろたえる私に、驚かせてすみません。と笑いかけ手を握ってこようとするし、もうパニックもいいとこ。仮にもクラスの子の保護者だし、穏便に勘違いを正すにはどうしたらと泣きそうになってたら、異変に気づいた順番待ちの他の保護者が、教室に入ってきてくれた。そろそろ私の番なんですけど、との保護者の言葉に、A パパはすんなり。では、また日を改めて話し合いましょうね。と笑顔で去っていった。あまりに普通すぎて怖かった。情けない話、動揺しまくる私に代わり、その保護者が職員室の先生を呼んでくれ、先生たちに A パパとの会話まで説明してくれた。途中から大声でやり取りしてたので聞こえたらしい。とりあえず、その保護者にはこの話は多言無用にしてもらい、その日の個人懇談をどうにか乗り切った後、私は校長や教頭や主任の先生に事情聴取された。特に校長には、私子先生はこっそり A パパと交際していたのか？ということをかなり疑われた。でなければ、いきなり結婚式の話が出るはずない、ってね。A パパはそれまで良識的な親だったし、私だって冗談だと思いたかったが、本当に交際なんて断じてしてない。当時、彼氏なしの私はまだ25歳。A パパは40歳前後だ。交際なんて考えられるはずなかった。そのあたりも含め、教頭と主任の先生が私を擁護してくれた。そしたら今度は、A パパを勘違いさせる思わせぶりな行動でも取ったんじゃないかと疑われた。これも私はもちろん、教頭、主任の先生が否定。でも校長は半信半疑といった様子。ぐだぐだ話していると、職員室に来客が、帰ったはずの A パパだった。主任の先生が応対したんだが、私子先生に私そびれた。と言って指輪ケースを取り出したらしい。ちょうどいいからと、そのまま校長室で、校長、教頭、主任の先生が A パパに話を聞くことに。私は A パパ再来の時点で怖くて気分が悪くなり、保健室で保健の先生によしよしされてた。しばらく話し合って、A パパは帰宅。ちなみに指輪は持ち帰ってもらった。校長たち3人は見たことないすごい顔色で、曰く。あれはヤバすぎる相手だ。校長には、ここで私子を疑ったことを相当謝られた。A パパ、校長たちを前に、自信満々に私子との交際歴を語ったらしい。出会いは今年の始業式。息子の担任という運命の出会い。最初の参観日で、授業しながらたくさんアイコンタクトを送ってくれた。送ってません。息子に親身に接してくれたのは、母親になる覚悟があるため。担任だからです。私子先生とは毎日のように電話をした。A 君のことについて相談に乗ってただけ。すでに自宅にも招待して親に紹介済み。家庭訪問です。こんなに息子が懐く相手はいない。そりゃ担任だし。息子が学校で私子先生をママと呼ぶと喜んでくれた。低学年あるあるです。いろんな子にママと間違って呼ばれます。というわけで今度、結婚式を挙げるので、私子先生の連絡先とご住所を教えてください。
モンペの相手にそこそこ慣れてるはずの校長たちが、絶句するしかなかったらしい。とにかく個人情報は教えられない、とどうにか話を収めて帰らせるのが精一杯だったとか。そして、ヤバい相手なのは間違いないから、私子先生は絶対一人で A パパに対応しないように、と厳命された。そしたら翌日から、A パパの電話攻撃が始まった。職員室の先生総出で相手をし、私子先生は今手が離せないので代わりに受けたまわります作戦をしたけど、限界はある。やむにやまれず私が出ると、連絡先教えてくださいしか言わない。断ってもめげない。怒るでもなく、普通のトーンで。そうですか。では日を改めます。と言って、毎日のようにかけてくる。何十回同じやり取りをしても、またかけてくる。校長が厳しめに。必要ない電話連絡は迷惑だ。と伝えても、全然気にせずかけてくる。もうこの頃は職員室の電話が鳴るのが怖くて仕方なかった。仮にも保護者なので着信拒否なんてできないし、堂々巡りの日々。下校するときも、A パパがこっそり後をつけてくるんじゃないかと戦々恐々。それは結局なかった。授業はしなきゃいけないけど、何を吹き込まれたのか A 君がこっそり私に、もうすぐママって呼べるねー。とか言い始めるし、ストレスでノイローゼ寸前だった。でもこんなことで休むなんて、クラスの他の子供たちに申し訳ないから、吐きそうになりながらも意地で3学期を乗り切った。他の先生方が協力して、A パパの接触を阻んでくれなかったら、気が狂ってたと思う。で、今年度終了後、即刻学校を移動させてもらった。普通先生が移動するときって、次の勤め先の学校をお便りとかで発表するものなんだけど、当然私の行き先は非公開。用心のため、終了式の日で全ての仕事を終わらせ、春休みは一切学校に出向かず、新天地に赴任した。幸いこれがうまくいき、A パパからの粘着は終わりを迎えたんだけど、私が移動すると終了式後に知った A パパ、春休み中ずーっと学校に来てたらしい。しかも何をするでもなく、朝から晩まで校門あたりをうろついてたんだって。一応保護者だから不審者として通報することもできず、春休み中、他の先生方はかなり気味悪かったとか。私子先生、春休み来なくて正解だったよ。と知らされ、ゾッとした。私を待ち伏せしてた？その後、元の学校で A パパは、最大級の要注意人物として先生方に周知され、A 君の担任は卒業するまで男性教師にすることと申し送りされた。実際担任が男性教師になると、A パパの気候はなりを潜めたようだ。ただ何が怖いって、A パパによる私子先生の連絡先を教えて電話は、その後もちょこちょこ学校にかかってきたらしい。A 君が卒業しても、2、3年は思い出したように電話がかかってきたというから、ぶっちゃけもうあのお父さんは何かの障害抱えてるとしか思えない。絶対に声を荒げることはないし、いつも穏やかにニコニコしてたんだが、だからこそ話の通じなさと執着ぶりが恐怖そのもの。保護者がストーカーみたいになってしまうと、担任は逃げようがないんだな。ということを思い知った出来事だった。